帝体育祭レッツストーリー。次はカッちゃんとウララカさんの試合だ。僕がよく知ってる二人だからこそ手に汗握る一戦だったな。ウララカさんの個性は正直戦闘向きとは言えない。とはいえ場外という方向でなら勝ち筋を模索できそうだった。そしてカッちゃん、勝負ということなら女の子が相手とはいえ容赦はしないと思ってた。試合前にあんなことを言ったのもやるからには本気を出すつもりだったからだろう。お前浮かすやつだな、マルガオ。引くなら今引けよ。二手じゃ済まねえぞ。引くなんて選択肢ないから。じゃあ死ね。引くなら今引けや。引くわけがない。浮かしてみろ。ゴレネタギュカッタおいてんじゃねえ。打撃でタギュしまくんだ。ザッ打撃でバクタしまくんだ。何ができるんだ。アメージング。ニューストーリーズ。僕体言うこと聞く。ウララカさんは直接相手に触れようとするという作戦を布石にしての攻撃。個性の応用力もすごいけど、カッちゃんに立ち向かうのは相当な度胸がいるはずだ。それを物怖じせずにこなすなんてすごいや。カッちゃんも決してウララカさんを見くびったりせず、真っ向から本気で勝ちに行っていた。手加減も油断もしなかった。それだけ認めていたんだ、ここまで上がってきたウララカさんを。